八幡平市40代男性。暖かい、うるさい、でも切れない。霜取り運転中、急に冷風、心も冷える。能力優先、静寂後回し。寒冷地あるある。数字の暖かさ、機械のうねり、冬の大将、信じた相棒、時々裏切る。冷たい風、性能は時に忙しい。静寂は、贅沢だった。